自分の中で何か物事を会得する、そして物事を乗り越えていくための一番の近道は反復じゃない。もうすべて私はモノマネ体質ですもんね。すべてにおいてね。ぽやぽやの体を完璧にプロボクサーの体に仕上げてライセンス取ろうじゃないか。すごい。そこですよね。それぐらいしかデニーロに勝てないなと。絵というものは自由だし、鶴太郎さんしか描けないものを描くということが大事なことで、つまりモノマネと一緒なわけです。ヨガはこれ宗教じゃないです。これは哲学ですと同時に科学です。その時の成功体験が全てこれです。原点ですよね。原点、これが僕の核です、人生の。俳優であり、芸術家の片岡鶴太郎さんにインタビューさせていただきます。よろしくどうぞお願いします。お願いします。鶴太郎さん、どういった少年だったのか。子供らしい子供だったと思いますね。屈託もない、心配事もない、明るい子供だったと思いますね。まあ、うちは決して裕福なうちじゃなかったですから、共稼ぎだったんですね。4畳半一間の、バラックなアパートで育って、まあ、弟がいるもんですから、ね、4人家族ですよね。父親は東京神田の果物屋の息子として生まれて、まあ、とても裕福な家だったんですね。果物屋ですからね。だけれども5歳の時に、まあ、まあ祖父にあたりますけどね、父親が亡くなって、で里子に出されてるんですね。ですからその本人として見ると、非常にその家庭の温かさとか、そういう一番欲しかった時に父親を亡くして、他人の家の飯を食ってたもので、非常にその家庭家族というものの上みたいなものを持ってたんだと思うんですね。ですから自分が家庭を持つようになったら、とにかく明るく楽しい、そして温かい家庭を持ちたいっていうのが父親の中にあったんだと思うんですね。貧乏だけれども温かい家庭を築いてくれましたね。ちなみに学校では鶴太郎さんはどのような。学校ではもう勉強がもう全然勉強したことないんですよね。親からも勉強しろって言われたことないんですよ、本当にね。でもこれも大したもんだと思うんですけども、成績悪いんですよ。それでも怒られてるとか、勉強しろっていうことは言われてないんですよ。それは勉強がお嫌いだったのか、それとも何かお考えがあったのか。いやいやいや、勉強嫌いでしたね。で、勉強のやり方もわからないんですよ。勉強しろって言ってもどうやってやっていいのかわからない、したことないから。でもとにかく学校の授業で、まあ、先生のこう授業やってるのを見てるわけですよね。でも見ててもね、みんなはその授業の内容を見てるんでしょうけど、私はね、先生の癖を見てるんですね。この先生の面白いところとか、あ、この人のこの先生のこういう癖が面白いなとか、でそれをずっとこう見てるわけで、お前よく授業聞いてるなって褒められるんですけど、なのに何度もこんな点数悪いんだ、俺の授業聞いてないだろって。はい、聞いてないの。正直ですね。先生のとこ見てましたから。だから先生の癖とかで、それを授業中に先生の真似とかして笑わしてた。だから今と全く変わってないんですよ。そこがモノマネの原点。もうモノマネの原点。だからその面白い人を見ちゃクスクス笑ってて、この癖を真似して笑ってるっていう、なんかそういう子供でしたね。もともとその、みんなを楽しませる、笑わせるのはお好きだった、好きでしたね。だからその勉強でスポーツで、まあ、体も小さいし、そういうもので人気者になれるっていう素質はないもんで、そうなるとやっぱ面白いことを見つけて笑わせて楽しませるっていうことに、まあ自分の生き方を
見え出したんでしょうね、子供ながらね。もうその頃から芸の道に進むっていうのを決めてらっしゃったんですか？小学校4年生の時は決めてましたね、はい。まあ、先ほど申しましたけど、父親は里子に出されて非常にまあ不遇な幼年期を送ってますから、やっぱどっか笑いというものを飢えてたんでしょう、欲してたんでしょうね。だから異常なほど落語、寄席、お笑いがむちゃくちゃ好きな人だったんですよ。だからその影響はものすごく受けてると思うんですね。ですからもう本当に物心ついて気づいた時にはもう寄席連れて行かれて落語聞いてましたからね。普通はね、子供を寄席に連れて行かないでしょ。それ平気で連れてましたからね。子供だからもやっぱこうじっとこう聞いてるわけですよね。でその落語は難しい話は子供にはなかなかわからないですけど、その合間に出てくる色物ですよね、漫才とか漫談とかモノマネとか奇術とかコントとかね、それはもうやっぱ大好きでわかるから、それ大好きだったんですよね。もうほぼその小学校 3,4 年生の時にはお笑いやりたいなって思って、はい、まあ、前座の人の落語ぐらいだったらなんとなくね、こう 耳に入ってね、はいはい、なんとなく語れるんですよね。で家帰ってこたつの上で座布団引いて、毎度バカバカしいお笑いでございますけども、まんじゅう怖いというなんていうことをやると、まあ、父親が喜んでるわけですよね。はいはい、まあ、その父親の喜んでる顔を見て、あ、こういうことをすると親も喜んでくれるのかという笑いに対する思いみたいなものはもうその時からあったですね。今日裏のテーマとして2つ3つほどありまして、はい、1つはその、ね、鶴太郎さんがおっしゃっている魂の歓喜っていうものと、はいはい、もう1つ独学の天才っていうのがありまして、うん、先ほども鶴太郎さんおっしゃったように、うん、勉強は嫌いだったと、嫌いだったのにこんなに学んでる人はいないっていう印象を受けたんですね。それは教育なのか、うん、それとも自発的にこう学んでいったのが後者なんだろうなと思いまして、うんうん、しかもそのいろんな分野でもうトップオブトップといいますか、その最前線まで極めていらっしゃるっていうのは、これはこれからの教育、これからの子どもたちにとっても大事なお考えなんじゃないかなっていうふうに、なるほどね、はいはい、だからやっぱり自分の興味のあることっていうのは僕は探求したいんでしょうね、うんうんうん、小学校時代ね、俺1とか2とかね、せいぜいよくて3ですからね、5の評価の中でそんだけその成績が悪いのになぜ勉強しろって言わなかったんだよ。さ、だってお前本人がやる気にならなきゃしょうがないし、親がどんなに言ったってやらないんだよ、本人がやる気になってやるんであってね、でそれも我慢してたの、そうだよ、お前がやる気になればやれる子だと思ってたから、はい、いつかやるだろうなと思ってたから、それはもう、言わなくてお前がやるって言うまで待ってたんですけど、はい、お母さんの考えがそうだよ、それ本人がやる気にならなきゃ親がいくら言ったってやらないもんねって言ってて、それはそうだなと思って、で私は本当に成績が悪かったもんでね、いよいよ中3の1学期夏終わる頃に、要するに高校行くのか進学なのか就職なのかってなるじゃないですか。で担任の先生に呼ばれて、お前どうすんの高校、いや高校行きますって、これで行くのお前って言われて、でどこ行くの、都立行きたい、都立公立ですよね、それは無理だよお前って、私立でもお前これあれだぞって言われて、いやそうですかねって言って帰って、うん、母親に言ったら、ダメだようち、お前都立じゃなかったら月謝私立払えないから、だからお前中卒だよって言われて、中卒はまずいだろうと思ってね、でもほら芸人になりたいと思ってたから、もう決めてますもんね、そのうん、将来の芸人になるってこと決めてますから、もしね芸人になってあわよくば売れてね、うん、そうした時に中卒はちょっとまずいだろうと思ったわけですよかっこ悪いなと思って、それでねやっとそこでね本当にギリギリのところでケツに火がついたんですね、はい、いやこれ本当にまずいなと思って、そこで初めて気づいてるんですよ、うん、普通はね中1か中2気づくでしょ、親にも勉強しろって言われてないし先生からも言ってないし、で勉強の仕方わからないし、本当に中3の1学期終えた時に初めてその入試という
現実、そして私の評価はもう本当にもうほとんど最下位ですから、クラスの中で1番か2番のバカ扱いです、はい、それがね、はい、東京の都立行きたいって言うもんですが、はい、お前どの口が言ってんだって、これやばいと思って、で夏休み1ヶ月間の間にこれなんとかしなきゃいけないなと思ってね、当時は国数 A なんですよ、うんうん、試験がね、はい、この3科目の参考書を神田の三省堂買いに行くんですけど、ところがまあ中3のその教科書見てももうわからないんですよね、本当に勉強してないですから、で中2もわからないんですよ、で中1の教科書見てもわからないんですよ、遡っていくんですね、遡って、で小6もなんとなく、で小5がなんとなく分かって、要するに小5のところからほとんど記憶がないんですよ。記憶がない。それでこれはまずいなと思って、うん、じゃあもう遡ってもうやんなきゃいけないで、小5、小6、中1、中2、中3、この5年間の国数への参考書、はい、問題集、これがっつり買って、はい、そこからやるんですよ。誰に教わるわけですか？じゃなくて、それはもう自分のリアルな実力というのは小5なんですよね、うんうん、中3でありながら、あ、ここまで遡らなければこれはならないと思って、でそこからこの1ヶ月でこれ全部クリアしなきゃいけないなと思って、はい、そこからですね、勉強というものをしたことないんですけど、はい、要するに参考書を見ながらこうやるわけですよね。すると小5を見て、ああなるほど、ああそういうことか、うん、分かった分かった、あ、そういうことなんだって、うん、今まで学校の授業でやってて聞いてたけど、私は全然聞いてなくて先生の癖ばっかり見てて、なんとなく耳をこう横切ってった言葉が、ああそういうことかってなって、とそれが知らなかったことが知れる喜びみたいな快感になりましてね、で小5クリアするわけですよね。で今度は小6も、ああそういうことかってこれもやる、解ける感じもわかる、で中1今度上がるわけですよ。で中1も行くと、あ、そうかそうか、こういうことかって、これも解ける、うん、で中2行って、で中3にやっと来て、それで解いていくと算数なんか答えが出るじゃないですか、はい、で答えてパッと当てると、むっちゃむちゃ嬉しかったんですよ、うんうんうん、で解けるもんだから、またやる、解く、またやる、解くって、で結果としてその解けることの嬉しさと快感で、まあ、言ってみればゲーム感覚でしょうね、解けることの嬉しさでもうやったーみたいになってて、それで中3の今のやってるところまで全部クリアしちゃったもんで、もう次の2学期のところまでこれ問題集もやってる、それ解けるわけでしょう、はい、夕方4時から明け方4時まで12時間ぶっ続けてずっと解いてた。成長する喜び、もう喜びですよ、ふっと思うと、ちょっと待って、これが勉強ってことってなって、うん、あ、こんな面白いんだって思って、うん、それが要するに全てはこれからその後のいろんなことをやるじゃないですか、うん、私が、まあ、三振をやったり、いろんなもの取り組む、絵を描いたりとか、その時の成功体験が全てこれです、はい、原点ですよね、原点、これが僕の核です、人生、うんうん、でそれは誰にも教わったわけじゃなく、うんうん、要するに今の自分のリアルなその実力と力量はもうここである、うん、だったらここからどう積み上げていくかっていうのは、まあその自分の方法論でやって、うんうん、それでクリアしてったっていうことがあるから、はい、その気になれば絶対できるんだっていう体験をしてるわけですよね、はいはい、だから母親が言う、本人がやる気にならなければ親が何言ってもダメだ、うんうんうん、やる気になればお前やると思うもって言ってたっていうのが、こういうことかと思って、そこですよね、うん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 、この成功体験が全てですね。一方でこれからその弟子入りされると思うんですね、はい、モノマネというもの、はい、勉強の中にもこの模倣するモノマネをするということも大きく関わってるんじゃないかなって想像するんですが、もちろんそうですね、はい、モノマネについてもお伺いしてよろしいでしょうか。もう全て私はモノマネ体質ですもんね、うん、全てにおいてね、はい、やっぱり学ぶっていうのは真似るから真似る学ぶになってますもんね。全てにおいて
あの、まあ、伝統芸能もそうですし、すべての芸能、そしてすべての仕事において先人の、そしてまたある種先輩の近しい人の技術を見て、ま、真似るわけですよね。だったらば誰のを見て学ぶかですよね、これね、はいはい、そこが大事なところで、はい、そこのチョイスはその人の、まあ、感性というか、その人のアンテナとか、うん、その人の嗅覚とか、そこによるところも多いかも分かんないですけども、うんうん、中学高校で悪い先輩のその悪い行動、タバコ吸ってカーッてやって、それをかっこいいと思ったら不良になるわけですよ、はいはいはい、ファッションも含めて、その言葉遣いも、ああいうこう野蛮な汚い言葉を使っていることがかっけーと思ってそっちへ行くわけでね、うんうん、だこれはさ、何を見てかっこいい憧れるかっていうのは、もうこれ本人の内面によるところ多いですね、うんうん、小さな憧れがたくさんあって、それにこうだんだん染まっていくと、うん、でその中でもその師匠選びっていうところは、はい、これまたその小さな憧れがもっと大きな憧れとして、もうこれ一緒の師匠みたいな形で選ばれると思うんですが、はい、そうですよね。ものを学ぶとき、つまりあの何者でもない、最初はみんな何者でもないじゃないですか。何者でもない人がこれから何かをするというときは、あの何者でもないからこそ、つまり選べる特権持ってるんですよ、うん、はい、そうでしょ、これ、はい、この特権はすごいんですよ、はい、どこに行くかっていうのは本人選べるんですよ、これね、当てがれるものじゃなくてね。ですからそのどこに行くかというチョイスですよね、うんうん、で私の場合は高校時代、私はあの演劇部なんですよね、で高校演劇やってるんですね。一個上の先輩方がとってもあの優秀な先輩方で、その先輩方にも恵まれてたんで、あの当時イオネスコとか別役ミドルとか、そういう人たちの戯曲をもうチョイスして、それの演劇をやってたところに、私は一個下で、ではいい先輩のいい姿を見てるわけですよね。で一個先輩にあの今女優さんとして活躍してますけど、梅沢雅代さんがいましたしね、はいはい、もうこの方がやっぱり素晴らしい先輩で、ですから高校演劇やってたもので、先輩方はみんな新劇へ行くんですけど、新劇行った先輩方を見てると、やっぱ食えないもんですから、バイトしてもうしょっちゅう卒業したのにもう関わらず、しょっちゅう我々の OB として来てね、はい、暇そうだなと思ってねで私はね、高校卒業したらばもう高校とはピタッと決別して、うん、もう要するに社会人として芸能界、うん、芸界に入って、師匠のカバン持ちとか常に芸の道の中でどっぷり使っていたいもんで、うんうんうん、その後輩のとこ顔出すとかバイトしてっていうのはものすごく嫌で、はい、だから師匠にはもうとにかく弟子入りさせてくれって言って、うん、もう四六時中芸能の中にいたいんだって思ってて、なぜ片岡鶴太師匠を選んだかというと、うちの師匠は歌舞伎の声色の師匠なんですね。ですからだから片岡鶴八という、うん、で要するに芝居仕立てなんですね。でゆくゆくは私も高校演劇やってますから、お笑いからスタートしながら役者をやりたいっていうのはもうその時から思ってたものですから、はいはい、でそう考えると、もうやっぱり鶴八師匠が一番芝居に近い、うん、要するにあの歌舞伎の芝居を全部一人でやる方でしたから、これはもう師匠しかないと思って弟子入り志願するわけですよね、はいはいはい、その辺のチョイスはありましたね、はい、うん、モノマネってもうすでにやってる人のモノマネはやっちゃいけないと、うん、だから自分で探して新しいとこ開拓していかないといけない。これめちゃくちゃクリエイティブな行為だなって僕、そうですよね。なんかこう一般的に学生時代のモノマネってテレビで誰モノマネ芸人さんがやってたのをそのままやってモノマネしてるみたいな感じあるじゃないですか。そうですよね。言われてみたら本当そうだ、自分で探していかないといけないんだって思ったんですよ。だからモノマネってモノマネできる人っているけど、要するに人がやったものは人の商品ですから、うん、それをつまりだってものづくりの会社だったら、人の作った商品を同じものを作ったらそれは商売にならないでしょ。ですよね、うん、もう
モノマネの業界でもそうなんですよ、やっぱりね、誰かが最初にやって、でそれがヒットする、でそれがその人の持ち芸になったらば、それはもうやっぱり触ってはいけない、でそのエキスが出るから、でモノマネのレパートリーとしてはいろんな人のモノマネやったものをやることはいいけど、それじゃあやっぱりトップにはいけないわけですよね。そこそこのモノマネの上手い人でセミプロぐらいですけど、本当のやっぱりこう第一線でプロのモノマネとしてなるには、あ、この人の看板はこれだっていう18番を持ってなきゃダメなわけですよね。だからお前さんも落語家はね、師匠の口伝でね落語を教えることができるけど、モノマネというのはお前さんはお前さんでネタを作らなきゃダメなんです、でお前さんがネタ持ってこないから稽古にならないからなって言われて、そうですよね、まあそれはもう納得の上で、私師匠がやってるモノマネをお前さんがやったところで何にもなんないんだしね。だけどその歌舞伎のその声色、そしてまたウイロウリとかお魚の食べ方とかそばの食べ方とか、そういうものは教えるけれども、芸においてはお前さんが自分で持ってこいと、できたら来いと、そうじゃなくて稽古にならない。いやー、すごい話ですね。教育っていうのは教える側と教わる側がいるんですけど、師匠と弟子の関係性ってなんか不思議な気がして、もちろん教わる部分あるんだけども、どっちかというと教わる側がすっごい能動的にそうですよね、行かないと、ね、こうそれは、それは無理ですよね、だからダメだダメだって言われながらもやっぱりこうしつこく、しつこくくっついてお願いしますお願いしますって見てくださいって言って行かないと、それは追い返されますよね、でその中でね、どういうふうに模索されていくんですか。ですよね。ですから、あの要するに自分ができそうなターゲットを見つけなきゃいけないわけでね、寄席演芸好きでしたから、落語家だと当時一番勢いがあって人気があったのはやっぱ立川談志師匠でしたから、まあ、談志師匠の真似でも、談志師匠は談志師匠の真似する人はいたんですね、だからその人のエキスみたいなものをもらえない。だけど俺が見る談志師匠はこうだなっていう談志師匠をやったり、であとはあの月の遠京さんっていう人がいましてね、後の遠藤さんですけど、遠京さんはまだ誰もやってなかったんですよね。それで私は遠京さんをやるようになって、師匠と初めて会う日ですよね。分かった、じゃあ今日はあの相模原のお笑い大会だから落語家さんとかいっぱいいるし、ついてくるかいって言って、じゃあその時に会おうかって言って、師匠と東京駅で待ち合わせして、で相模原1時間ぐらい、で僕のこうなりたいああなりたいっていう思いを伝えながら、あそうかい、じゃあいくつかモノマネできるのかい、ね、いくつかあります、そうか、じゃあ楽屋に入って若手の前座さんとかいるから、いやそれに見てもらうか、はいお願いしますって言って、それでこう楽屋に入ってさ、で師匠がこう言われて、ちょっとあの前座さん来てくれよって5、6人いて、あのこの子は弟子志願なんだよって、今からモノマネネタあるから見ておくれって言って、はいって言って、ここでこう座ってさ、で、まあ、あの前座さんの声して見て、でじゃあお願いしますって言って、それでじゃあの男子師匠って言って、男子師匠やって、で好きな隠居さん、いやちょイベント決まったここで学会行けでしょって言ったら受けたんですよ、それで、おー、で師匠も、おーっていうこうリアクションが、あこれは師匠も受けたなっていうリアクションもらったんで、で終わった後、どうだいこの子、あ師匠あの遠京師匠そっくりですよ、面白いですね、なんて、そうかいっつって、じゃあお前さんやってみるかいっつって、それで弟子許された。ああそれが決め手になったんですね。はい、についてももう一つ聞いてみたいのが、すごく似てる、そのまま似てるんだけど、似てるだけっていうのと、似ててすごくこう惹かれるのって、これは僕自分の中で言語化できてないんですけど、果たしてこれ何が起きてる、うまい人いるじゃないですか、いますよね、うまいけどそれがエンターテインメントになるのか、ただうまいのか、これって多分あらゆる表現にも同じことが言えるんじゃないか、もしかしたら絵画にも言えるかもしれないし、音楽にも言えるかもしれない、そこってどういうふうに思われますか。本当ですね、歌の場合はね、リアルな本当にうまいっていう人と、あとデフォルメして面白くする、これね2つあると思うんですよね、今の若い子たちの、まあ、今日モノマネの、ね、応援ありますけど、むっちゃむちゃみんなうまいんですよ、歌もうまいしね、本当に
区別つかないぐらいもう感動を覚えるぐらいうまいんですよね。だけれどもその昔の我々そしてコロッケ世代、クリカン世代とかもうちょっとデフォルメがあって笑わしたりとかしててしてましたでしょ、うん、コロッケなんか特にね、もう漫画化していくっていうか、まあ私なんかもどっちかっていうとそのマッチのモノマネしながらも、はい、そっくりじゃないんですよね。で私のモノマネはね、そっくりに全くこだわらなかったっていうのはね、私とちょうど同じ事務所で同じ時期に、そう競って出たのは若戸明、はいはい、若戸さんはもう写実的なんですね、うん、もうヒロミ号なんかも眉毛もそこ顔もビジュアルも似てるし声も歌もうまいし、だから歌がうまいからやっぱりその崩すってことができなかったんでしょうね、うんうん、歌がうまいだけにね。だからものすごくこうリアルにその表現をするで歌がうまいだけに歌って自分も気持ちいいし聴いてる人も拍手喝采する。私はそれほど歌はうまくないしモノマネをむちゃむちゃ似てるっていうことに対してさほどね重きを置いてないんですよね、うんうん、そこには何か私が見たマッチのデフォルメ、はいはい、ある種の毒気もあったりとかチャーミング的な コミカルなっていうそこにね、要するにイミテーションではない、うん、その何と言ったらいいんでしょうね、本物のマッチがいるけどで私がやるマッチと、はい、どっかマッチの真似であるけどもマッチとはまた別の物体がいるみたいなねそっちの方向性なんですよね。だから今インスタでもアップしてますけど肖像画も描いてるんですけど、はい、肖像画もね要するにきっちりね、うん、リアルに真似するんじゃなくて私が見たこの人の感じをこれなんだっていうところに出したいわけで、ですから言ってみれば私の肖像画は紙の上でモノマネ芸というかそれをどっかやってるところありますよね。まさにで、ね、それはその肖像画その方モデルとなるその方が、はい、モノマネをされるモデルとなるその方を通した鶴太郎さんなんです。そういうことですよ ねだからエキスっていうふうにおっしゃいましたが、はい、エキスが本物を超えていくときがあるんですね。そうですよね、うん、その凄さというか、うん、ダイナミズムといいますか、うん、そうでなければね、うん、どっかで意味がないと思ってるんですね、うんうんうん、モノマネっていうものに対してね、うんうんうん、片岡鶴太郎という個人のプレゼンテーションといいますか、うんうん、そうですよね、その本人見たいなら本人見ればいいじゃないですか。そうですよね、そうではなく片岡鶴太郎っていうのを築き上げていったっていう、うん、そうかもわかんないですね、うん、私が見た私を通してできたある種のモチーフ、うんうんがこうなんだっていうことだと思うんですよね。それが全てにおいて、これ絵画の世界においても例えばタイ見てタイを写実に描くって気は全くないんですよね、はいはい、私がタイを見た時のこの感動とかタイを見た時の私がどこに感動してるかでタイを私はどう見てるのかっていうものを熱烈に告白していくことが絵画だと思ってるんで、はいはい、だから色だとかそういうのももう全く肉眼で見た色ではなく私の中に出てくる色が出てきたりしますからね、はい、話がちょっと飛んでしまいますがそこにちょっと行ってもいいですか。はい、僕も肖像画シリーズが大好きで、はい、色がねこの色あるはずがないものがたくさんあるけど、うん、でも馴染むというか、はい、もしかしたらこの色なのかもしれないなって感じ取ったりだとか、その鶴太郎さんにとっての色彩っていうのは何なんだろうなっていうのはずっと気になったんですよ、ね、これはやっぱり38の時にね絵を描いてみたいと思ってやるわけですよね。当然これも独学なわけですよね、うん、それまで絵を描いてみたいって思ったこともなかったんでアカデミックなその絵画の教育を受けたこともないしで画家と称される人とも僕会ったこともないし、美術館行っても絵見た記憶ないんですよね。見てないんですよね、うん、
小学生の時にね、まだ日暮里の生まれで上野の美術館とか行くわけですけども、それはもう私にとって遊びの時間だと思ってますから、もう絵なんか見ないでもう足で回ってるわけですよね。だから絵見た記憶ないんですよね。それも私が絵を描いてみたいと思って、うん、何をもって私が絵を描いてみたいとこの魂がね思ったのか、うん、その真理を知りたくて、うん、ちょっとやってみたいなと思って、うん、やるわけでね、それは椿を見た感動なんですけども、はいはい、でだけども今まで私やってきたことを役者だったりお笑いだったりは、うん、椿の感動を表現できないでしょ、はい、お笑いで椿のできないし、役者でね椿を表現しろって言ってこれはもう無理な話で、うんうん、音楽だったらばできるかもわかんない、はい、だけど音楽の才能もないし、詩人だったらねその椿に感動したそのポエジーをポエムにね読むことができるけど、私にはそんな才能もないし、何が私には可能性があるんだと思ったら、うん、絵だなってこう来たわけで、はいはい、絵かと思って絵描いたこともないしな。だけどもこの感動は私だけの感動だから、うん、これをどっかに放出してあげないともったいないし、うん、出たがってると、うん、魂は。じゃあどうするか、じゃあ絵でもってやってみようかってなって、それであの文房具屋さんに行って絵の道具を買うんですね、はい、絵描きたいんですけど絵の具ってどうなん、いや絵って何ですか、あの水彩ですか油絵ですかって言って、いや油絵なんてわからないし、水彩はね子供の時やったことあるし、ま、あのでも墨ってどうなんですか、ああ僕あの水墨画ねなんつって、あこんなのありますよ、じゃ あの墨と硯と筆とあの半紙みたいなその紙と、あとその墨の場合入れよってどんなの、ああ岩材ねなんて言って、でそれ買いますって言って、それで買ってね、はい、一人で始まるんですよ、38歳ですよ、はい、2月ですよ、そこから独学ですよね、うん、自分で一人でね、もう最初は本当に何もわからないままただ描いていく、全然わからない、うん、デッサンもしたことないから、うん、いきなり墨でこう椿を描いててもそれは形取れないし、うん、でやっぱり花って立体的じゃないですか、でその立体的な形をこの平面にどうやって表現していいかわからないわけですよね、教育受けてないし、でもむっちゃむちゃひどいんですよね、それでも当然そうですよね、あのやったことないんだから。でその話をね美術評論家のある方にこの話したら、しかし鶴ちゃんよくそこでね、はい、撤退しなかったね、ギャップがあるじゃないですか、なんで撤退しなかったの、いやそのもう38、40になろうかっていう頃で、もうボクシングもやってボクシングもみんな引退してって、でドラマもそのちょうど海岸物語とか金田一耕助とか自分 の、うん、あの主役のシリーズも終わってって、何にも なかったんですと、うん、何にもないから何かその集中できるもの、ボクシングに代わる集中できるものなんかないかって模索してた時に、やっと絵というものが出たんで、これ話し合うと本当に悶々と、そしてうつうつとしたあの辛い日々がまた来るのかと思うと、それは耐えられないと、だからもうしがみつくようにして絵に没頭しましたって言いましたね。当然それはやり始めて描けないのは当たり前だから、あのボクシングのトレーニングやった時もできない体だったから、はい、毎日毎日反復しかないんですよね、はいはい、もう縄跳びも飛べないし、それを毎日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 やってて1ヶ月後に飛べてる自分があるし、うん、で小学生や中学生の時に参考書を毎日毎日やっていくっていう、その反復という作業は自分の中で何か物事を得得する、そして物事を乗り越えていくための一番の近道は反復しかない、うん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 、っていうのはもう自分の中で体験としてありますから、もうこれ反復していこうと、当たり前なんだから下手で描けなくて当たり前なんだからひたすらやっていこうと思って腹くくるわけですね、はい、で毎日描くんですよ、はい、毎日描いて毎日、それからね花が椿があんまりうまく描けないもんで魚を描くようになったんですね、で魚をこう描いてると魚の方がわりかし平面じゃないですか、ピタッとね、で多少フォルムが崩れてもね、ヘタウマな味が出るんですよ、でも花の場合はね、ヘタウマにならないんですよね、ですからしばらくはもう花は置いとこうと、で魚をね徹底していこうと思って、
魚だけマンチマンチあってね、でその色をつけていくときに肉眼では見えないと同時に、あの自然光で見た時の魚の色って七色に見えるんですね、はい、サバとかサンマとかイワシなんてね、メタリックじゃないですか、うん、ところがね、こう光にかざすとグリーンが見えてピンクが見えて黄色が見えてって、うわーと思って、それであと目に見えない、なんかここにこんな色があったらいいだろうなっていうのものがこう出てくるんですね、はいはいはい、でそれってやっていいのかなと思って、画家は目で見えた色しかつけちゃいけないのかな、うん、そこほら教育受けてないからわからないんですよね。だけれどもこれ目に見えない色があるっていうことに関しては、これどっかで告白していかないと先進めないなと思って、それでね、まあちょっと一か八か自分が感じる色、目では見えない何か心の中から出てくる音色みたいなものをこう書いてったんですね。でそれをね、当時あの百貨店の美術部の人が、鶴田さん、これ鶴田さんのこれ見えた色なんですかとか、いや見えたっていうか肉眼じゃその色見えないんですよね、だけども僕の中で感じる色があって、こういう色が目じゃなくて心の中でこう出てきたんです、うん、こういうのって反則ですかって、いやいやそんなことないです、これが鶴太郎さんのオリジナルですと、はい、初めてそこで言われていいんですか、もちろんです、つまり絵というものは自由だし、鶴太郎さんしか描けないものを描くということが大事なことで、つまりモノマネと一緒なわけです、はい、ましたね、今オリジナルですね。でやっぱり私が見た、私が感じた、私が感じるタイだったりサンマだったりイワシだったりを描く、それはモノマネと同じことなんです、うん、やっぱり芸術芸って、うん、あっ一緒なんだと思うわけですよね。そこからパーンと広げてきまして、ね、そうするともう描いてるうちに何が何でも譲れない自分だけの色が出てきたんですね、うんうん、私の色ってこういうことか、うん、でその時にね、彫刻の森美術館で、はい、展覧会やった時にその学芸員の人たちが、鶴太郎さんの中にこういう色が見えるんですね、うん、でそれってあの鶴太郎さんがそうやって表現してくれないと誰も見れないものなんですと、うん、で色というのはこれはもう持って生まれたある種の感性ですと、で線はね、うん、修練して反復反復してデッサンで鍛えていくことができるけど、色っていうのはもうこれ修練ではない、もう持って生まれたもの、うん、ある種鶴太郎さんの人生みたいなもんだ、はい、あそうですか、はい、ってなって、でその時にね、ああいろんなプロの職業の中にこの要するに持って生まれたものと、あと後天的なその才能というかスキルを高める、これ反復で、つまり料理人なんかは包丁の修練はこれ反復ですよね、これ後天的だけど、舌の味だけはこれはもう先天的な舌の味なんですよね、うん、でこの2つを持ち合わせてないとやっぱトップにはいけないじゃないですか、はい、だから絵の世界もそうだし、要するに色の感性とかポエジーとか、うん、と同時にあと筆の線の運び方とかに、うん、線質ですよね、線質もやっぱりね、やっぱ修練でやっていかない、であとボクサーにとってはボクシングのスキルは反復でできるけど、パンチ力は持ってもらえたもん、あやっぱりその2つが合わさってっていうことですね、合わさってそれにトップ行く人は、鑑賞者が感じるものなのかもしれないんですけども、はい、ある本でその、鶴太郎さんは、モネの絵画を見た時に魂の音色を感じたと、はい、で僕はそれまでに絵というものは時間芸術ではないと思ってたんですね、時間芸術、はい、まあ、要は時間の経過が必要にない、音楽とか小説って時間がこう展開していかないと前に進んでいかない、うん、なるほどね、はい、時間を伴って味わうものだと思ってて、建築とか絵画っていうのは時間は伴わないんじゃないかなっていうふうに思ってたんですが、うん、はい、その一節を読んだ時に鶴太郎さんは絵画を時間で味わってらっしゃる、
魂の音色、まあ、色ですよね、音かもしれないし、はい、音楽的なものをこう鑑賞しながらこう展開していってる、まあ、そうですね、うん、はいはい、そのあたりのその鑑賞者としての、 あの鶴太郎さんっていうところもお伺いしてみたいんですけど、はい、おっしゃる通りです、うん、もうですからもうモネを大尊敬して、モネの作品の前で特に、まあ、マルモッタンの美術館、うん、あのモネの睡蓮の回廊とかが行くと、うん、もう壁面ずっとこう柳が垂れてて、そこからずっとこう水田がこうあって、それを私はこう辿っていくわけですよね、はい、この回廊をね、こうして壁面に。でそれはもう一曲のというか CD のこうイントロからポーンと入っていって、ずっとそれをもう音を聞いてますね、はあ、あの完璧にそのモネのこの細胞の中入って、モネの魂であり、あの細胞であり、その毛細血管からもうそのモネの体内の中に入ってね、あのモネの内包しているなんていうんだ、音色みたいなものをずっとそれを聞いてる感じですね、うんうん、だからこう出て、ああこういうここでいいね、ここはもうたまんないなっていうのがぐーっと回ってって、でまたもう一回回ってって、それをですね何時間もこう平気でできちゃう、うんうん、でまた、あ、また来たんだと思いながら、でもまた違う音色が流れてて、ずーっとずーっとそれを聞いていたい、うん、離れられないんですよね、はいはいはい、空間としても時間としても味わってらっしゃる、はい、うん、もう完璧にもうモネの中に入ってるなっていう、そういう感じですよね、こうして魂のこう音色をずっとこう聞いてる感じですね。それって目で見ただけのものではないですよね。そう、違うものをこう感じ取ってらっしゃるだと思うんですよね。ですよね。色ってあの赤だけだったら色ですけど、うん、赤の隣に黄色が来て、グリーンが来て、オレンジが来てってこう色がこう重なっていくと、これが音色になるんですよね。うんうんうん、そうするとこの音階になっていく。うん、あの音楽もドーという音、一曲一つだったら単音じゃないですか、はい、そこにドーミーソーって音が重なっていくと、もう音色になって単音の音じゃなくて、やっぱりそこにキュンとこう来るようなセンチメンタルなこう音色として心震えるじゃないですか。だから絵画もその色の重なりっていうか、色のその順番によって音色がこう聞こえてくるんですね。これがすごいのが、そこをね、そのエキスですか、それを取って表現したとしたら、みんな気づかないです。分かる人にしか気づかないと思いますね。ですよね、はい、これ究極のモノマネじゃないですけど、なんて言うんでしょう、模倣じゃないですけど、なんか表現としての模倣はあるけれども、うん、スタンスというのか、生き方というのか、はい、音色というのか、なんかそこの部分を、うん、吸収して、そうですね、アウトプットしていくっていう、そういうことですね。ですから、うん、本当に38の時椿が、うん、あの導いてくださった絵の道のおかげで、うん、その絵画の、はい、あの私なりのその解読方法を、うん、そして色というものに対しての思い、うん、自分で乗っけていくっていうことができるようになった。だから魂あのはこれをやりたかったのか、だから絵を描きたいっていう魂の真理を知りたいなと思ったのは、結果その色に対する表現方法だったっていうことですね。だからもう本当にあのモネの色を見ると、もう本当に絵をやってよかったと思うし、その音色を私なりにこう一人だけですよね、これ聴けるのね、はい、それをもう堪能してる感じでしょうかね、うん、それは絵画だけじゃなくて、はい、あらゆる表現に転用していけるっていう、あ、もちろんそうですね。じゃあもう絵画の世界に入ったことによって、はい、鶴太郎さんの人生というか、あ、もう本当に変わりましたね、うんうんうん、ですから絵を見てなんとなくその人の
作品を見て、うん、性格というかこういう人なんだろうなってなんとなく分かりますね、はい、線を見て、はい、あこの人冷たい人だなとこの人あったかい人なんだろうなとか、はい、それはもうやっぱ分かりますね、なんとなくですよ、これ画研ですけどね。不安の力についてちょっとお伺いしたいんですね。不安、はい、でテレビでご活躍をされて、で言ってみたら世間はもうスター片岡鶴太郎っていう風に見てたと思うんですよ。そんな中こうプロボクサーへの道っていうところに切り出すっていうのは、はい、それは何があったんだろうっていう。まあ、26、7ぐらいで表現族でマッチョやって、はい、まあ、そこからお茶の間に出るようになって、まあ、皆さんよく見ていただくようになって、そこからバラエティの番組を数多くレギュラーも10本近くやってたりして、うん、もう毎日のように出てて、でそれが5、6年続くわけですよね。で当時は楽しくてもう売れるためにこの仕事やってましたから、売れたことの嬉しさと仕事の楽しさもあって、うん、だけれどもやっぱりそれがね 4,5 年経ってくると、それは日常ですからね。日常になると売れた喜びっていうよりももう毎日毎日仕事で追われる、うん、そして気づいてみたらもう毎日仲間とお酒飲んで、食べたいもん食べてもうプクプクになってきて、いやおなしにテレビつけたら自分の顔が出てくるわけですよね。ちょっとねかっこ悪いなと思ったんですね、うん、面白いことやっててもなんか自分が納得する姿じゃないんですよね。なんかこう軽いし、いやこのまま行ったらば、このまま行ったらこいつやばいぞっていう危機感ですよね、うん、と同時に自分自身の嫌悪感、うん、嫌だったですね。それでその31の時にさんまさん、しのぶさん主演の男女7人夏物語が始まって、そこで初めて自分がやりたかったドラマの俳優の仕事、はい、あもうこれだ、もうこっちの方にもう行きたいと、うん、もうバラエティは自分の中ではもう天井だな、うん、もうここまでだなっていう思いがあって、うん、ドラマの方で、うん、ちゃんとやっていきたいって思ってね。もともとその人生の設計の中ではいずれっていうのはありましたもんね。もう高校演技ですからね、うんうん、もう芝居やりたいと思ってましたから、うん、もうここだなってやっぱりこう自分の中でもすっかり見切りつけてますね。その俳優というタイミングと、そのプロボクサーというタイミングは、はい、もうこれがね合致してるんですよね、うんうん、要するにもうお笑いですからね、ポチャッとしてて裸になったりとかして半分決断したい人も笑ってましたけれども、もうこれでおしまいだろうと。それで本当にこれから俳優としてやっていくと、まあ貞九郎というね役が一つ当たって、で俳優の仕事も来るんですけど、やっぱりね貞九郎をねこすった役なんですよ、うんうんはい、でもこれはね 1年こすったらねもう飽きられるしね、はい、だからポチャッとして貞九郎けど、もうこれ今度は役者として本当に勝負していくには本当に体鍛えて、うん、もう要するにバラエティ仕様の贅肉丸出しのこの体は一回もリセットして鍛え上げなきゃいけない、うん、と同時にボクシングをやりたかった、でライセンスを取りたかった、でそれが33歳までだったもんで、もう32でやってラスト1年にこれかけるしかない、で体一回作ろうと、と同時にライセンスも取る、でそれで役者の方に本腰を入れていこうっていうのをこれ合致したわけですね、うん、もうそれがもう絶望のタイミングでしたね。はい、いやでもそれやりたいと思ってもみんながみんなできることでもないと思うんですよね。特にプロライセンスを取るって相当ハードなことなんじゃないかなと、うんうん、それができてしまった、今振り返ってみるとどうしてだったんですかね。やっぱり、まあ、自分の人生の中でそのプロボクサーの称号欲しいっていう、うんうん、と同時にもうお笑いではここまでだっていう危機感と、はい、でやっぱりその役者としてもう本当にあまたいる俳優さんの中に切り込んでいくには、やっぱりそれはライセンスを手土産に持っていかないと話にならないと思いましたね。そうですね。と同時にその時に
ロバート・デ・ニーロがね、レイジング・ブルーという、はい、あの映画をやってて、デ・ニーロはその世界チャンピオンのラモッターの時の体をしっかり作って、で世界チャンピオンのボクシングもちゃんと演じて、でその後もうあの引退した時のプクーッとやって、でそれをね、肉体をあそこまで変えていくっていう、これはもう世界の役者はここまでやるんだ、日本の役者はここまでできないだろう、だったら俺は逆にそのポヤポヤの体を完璧にプロボクサーの体に仕上げてライセンス取ろうじゃないか、はい、あすごい、そこですよね、はい、それぐらいしかデニーロに勝てないなと、あ、ある種自己プロデュースでありブランディングですよね、あそうですよね、うん、そうと思います、ね、事務所の方がこういうふうに言って、あもう事務所はもうあのノーです、むしろ反対ですよね、反対ですよ、もう社長からも言われました、だって世の中の人はいやもっとここでいたらいいんじゃないですか、そうですよ、もう言われましたもんね、うん、もう鶴ちゃんね、鶴ちゃん、鶴ちゃんってポチャッとしてるから可愛くていいのよ、だって2年も先にも今スケジュールちゃんと埋まってんのよ、うん、なんでそんなことするの、腹筋、芸人腹筋鍛えてどうすんだよって怒られて、2年3年埋まってますけどその先わからないですよと、いや僕あの鶴太郎さんの凄さって危機感という言葉を選ばれましたが、はい、ここにあるんじゃないかなと思って、あもう危機感ですよね、ですよね、はい、プロボクサーになった俳優になったっていうところもそうですし、絵を描き始めた時も、はい、多分周囲はまだですよね、はいはいはい、もう自分だけが持ってるもう危機感ですよね、うんうん、怖かったですよ、ね、それはやっぱり不安だったりこっからどうなるんだ、そういうことですよね、うんうん、もうこの先このままやったらもう本当にやばいぞ、消えるぞっていう、でそこでもがくあがくっていうことが結果的に鶴太郎さんをこう拡張させていった、そうですよね、うんうん、ですから、まあ、自分の中の魂がおそらく危機管理能力、うんうん、それにものすごく敏感だと思いますね、うんうん、やべえぞお前、やべえぞお前このままっていうのがぐんぐんついてくるんですよね、57になって、まあ、瞑想をやりたいと思って、うん、それでね、要するに57、やがてあと3年したらもう還暦ですよね、いよいよもうそうなってきた時に自分の生き方としてやっぱりその哲学とか、うん、自分がどう生きていくかっていう確固たるですね、腹の座ったですねものが欲しかったんだと思うんですね、そうじゃないと役者やっても絵描いてもお笑いやっても何か薄っぺらな感じがして、それどっかで望んだんだと思うんですね、それで、まあ、瞑想がとてもこういいというふうにこう出たので、まあ私がこう興味ある方がいろいろ文献たどっていくと最後全部瞑想って出てくるんですよね、はいはい、ブッダも空海もね、ビートルズもそうですし、スティーブ・ジョブズ、うん、クリント・イーストウッド、みんなそれね、瞑想をやってる、そんなに瞑想っていいのかなと思ってね、だったらその自分が瞑想をやったらどういうふうに変わっていくのか、何がクリアになってどういうふうに自分が変わっていくのか、これ人体実験しようと思って、はい、やってみるんですよね、はい、そうしたらば、いや実は瞑想はヨガなんです、うん、ヨガなんですかヨガはやるつもりなかったんで、あの瞑想というのは瞑想だけやるわけにいかないんですと、瞑想というのは実はヨガの中の最終的なブロックで、つまりこう肉体をねこうやって、そして内臓から全部こうあの整えていって、そして最終的に精神の悟りを開くっていうのが、実はこれヨガのこれが哲学であり、うん、奥義なんです、だって、あそうですか、ですから鶴田さんヨガを一からやってみませんかって私のマスターに言われて、うん、そしてヨガのその哲学を聞いて、あこれだと思って、うん、俺の求めるのがこれだと思って、うん、それまでの私は非常にこう感情起伏が激しい、喜怒哀楽が激しい、何か起きた時にパーッとこう反応して、怒ったり笑ったり
お酒飲んだらもう笑って、あと機嫌が悪いともうすぐ顔に出して言葉に出してなんていう、そういう人間でしたから、やっぱどっかで改めたいと思ったんでしょうね。まさにそのヨガというのは実はあの相当な歴史を持ってます。もうモヘンジョダロの石碑にその瞑想をやって、こうヨガのアーサナーといういろいろとこう内臓と一緒にこう整えていく、そういう形がありますと。ですからおそらく8000年1万年ぐらいにもうすでに人類が発見した英知です。ヨガはこれ宗教じゃないですか、これはあの哲学ですと同時に科学です、はい、あ、そうですか。だからヨガを宗教チックにしているっていうことはそれは決していいことではありません、うん、これまで言いましたね、うん、ヨガの一番の奥義はその体のか柔らかいで体をいろんなこうアクロバティックにやることがヨガじゃないですと。ヨガはとっても精神性を求められます、うん、一番最初にヨガに出てくるのは非暴力ですと言われましたね。肉体的な暴力、言葉の暴力、これは一切、これがまず最初ですと、うん、私はとても言葉も暴力的だったし、あの若い子たちについてはバカ野郎って引っ張られてたりしてて、なんてことを私はしてきたんだ、本当に恥ずかしい、もうじくじたる思いをこう痛感するわけですね。ああ本当に改めなきゃいけないなと思って、で次に嘘を言ってはいけないと、真実を語りなさい、で2番目に不当という、まあ、物を盗んではいけません、で4番目は知足でありなさい、樽を知りなさい、で5番目にむさぼってはいけない、いろんなものをこう、これがもう最初に出てくる山っていう一つのヨガの、うん、まあ、決まりことです、うん、はあ、そうですか、なんで、ね、うん、ここから入ってきましたね。ヨガをやって12年ですけど、うん、あの毎朝毎朝思うんですけども、うん、ヨガやってからこの12年、今朝もそうですね、あのヨガをやったのが12年前の10月の5日6日、この2日間でそのマスターとの、 あのでも個人的なあの伝授をしていただいてから、はい、それから12年1日も休んでないんですよね、はい、で今朝もそうですけどもヨガやってから1日も嫌な日迎えたことないんですよ。もう最高のもう多幸感で溢れていて幸せであるし、もう感謝しかないんでね、毎朝思うことは今日という日がこれまでのどの日よりも一番素晴らしい日でありますように、あの努めてまいります、見守ってくださいが、もう毎朝のヨガ終わった時の、瞑想終わった時の言葉なんですよね。で毎日毎日アップデートしてる感じです。で毎日素晴らしい日なんですよね。それを12年間、それはあの今日やめようかなみたいな、その人間だったらなんかこう、はいはい、そういうもちろんありますよ、あるんじゃないかな、そういうあのちょっとこう悪魔のささやきありますけど、悪魔のささやき、今日なんかしんどいって、うん、このまま寝ていたいよね、うん、じゃあ寝る、寝てみる、だってさ、そしたらあの多幸感、あの幸せな気持ちを今日味わえないの、それでもいいの、いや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 、起きますって起きます。そっちの方が強く、もう強いんですね、うん、だからやらないでその日を迎えて仕事場行くなんてことはありえないですね、うんうん、それくらいやっぱやっちゃった時の心地よさ、多幸感、幸福感に勝るものはないですね。じゃきっと今日よりも明日、明日よりも勝る、そうですよ、もう絶対そう、だから毎日更新してますね、だから毎日楽しいですよね、だから変な、なんていうんですかね、こう不安感とかマイナス的な要素とか後ろ向きな考えってことは一切ないですね、ヨガとか常に前向きですよ、何があっても、で全てできたことは OKOK、 ここでいいじゃない、じゃあこれをどうするかっていうことを考えればいいんじゃないって言って、これからの片岡鶴太郎さん実は言うと何も考えてないんですね。で絵を描く時もね、何にも考えないで朝食をとって、で朝食の朝の情報番組を見て、そうした時に多分出てくるよと思ってるんですね、はい、でこう朝食を終えて、あの片して、そして歯磨きした時に、あ、
今日この人書いてみたいって出てきたから、ですぐこう書くんですね。それが昨日はナイナイの岡丸君だったんですけども、そうやってね、かなりそのなんて言うんでしょうかね、予定調和でなく、何かこう自分に今日これ書かなきゃダメっていうシールっていう、昔はシールなんです。かなりこれやるぞ、いややるまで帰らせないぞお前、みたいなね、一切そのなくて、もう今全て任せて、でそれは全部その天が祝福してくれてるから、多分絶対来るよ。であのパンと来たらば、それを確実にやること、実行すること、それに対して言い訳つけない、わかりました、ああ出てきましたね、じゃあ岡村君見ますって、もすぐやる。そうすると祝福してくれるから絶対できる、絶対失敗ないと思ってますね。祝福、あ、じゃあ一番シンプルであり自然体な状態である。自然体ですね。でやっぱりこれは誰かになしには言えないことなんですけども、そのヨーガの一番の真髄の奥義はユニオンウィズゴッドなんですね、はい、ユニオンウィズゴッド、つまり神との合一 で、はい、で神というのはこれほら宗教じゃないですから、うん、あのいろんな宗派のこう神っていろいろ言いますけど、うん、ヨーガの場合は大きな偉大なるその存在との合一で、その合一を毎日毎日こうとの更新ですかね、の対話、それによって自分自身をこう毎朝そのヨガの5時間6時間の中で自分自身をしつけしてるんですね。こうありたい、こうしたい、こうあるべきっていうことのそのお声を聞いて、それを感じて、それで、ああそうですね、この時の自分はこれをちょっといけなかったですね、わかります、気をつけますっていうような問答をずっとこうしてるんですね。なるほど。じゃあこれからっていうのはそのもうそれに従って、はい、もうずっとそれです。 ありがとうございます。いや素晴らしいお話ありがとうございました。大丈夫ですか、はい、柴田さんとしてはなんかあのこのインタビューを通してなんとなくこう私という人間がなんとなく分かってくれました。ものすごいあの惹かれましたし、いろんな心の中の扉がいくつも開きました。はい、よかったです。ありがとうございます。本当にこの度はこの私のようなものにあの興味を持っていただいて、大阪までまだ来てからね、ありがとうございます。ありがとうございます。出会いに感謝しております。